あたりさん、お久しぶりです。ゆうすけアホ、元気ですか？いや、今回ありがとうございます。いやいや、こちらこそ嬉しかった、なんかお話をいただいて。いや、でもこうして、まあ、リモートですけど2人で話すっていうのはなかなか今までもないですよね。そうね、ゆう、はい、そうだね、ゆうすけとはないか。そうなんですよ、2人でゆっくり話すのはないね。確かにみんなメンバーいるもんね、他にね。はい、それこそオープンレックでもう司会とかをさせてもらってなんか自分が仕切るみたいなのあったんですけど、実際こうして頑張ってたね。はい、はい、対面は今までなかったんで、ちょっと僕も緊張してるんですけども、本当はね、なんか会いたかって直接できたらよかったけど、ごめんね。なんかあたやさんとちゃんとお話できたのが、多分前回のツアーに一緒にオープニングアクトで参加させていただいて、多分僕自身ちゃんとご挨拶させてもらったのが、うん、最初の公演僕出られなかったんですよ。そうだ、そうなんです。そんなことあったね。ただ僕本当に高校時代から大ファンで、うん、もう大ファンなんですよ。大ファンで、何となく聞いたことある。トリプル A さんのグループの、うん、なんかもうファンが集まってメンバーさんの歌を歌って踊ってみたいな、やるみたいな、サークルとかも入ってたぐらい好きで。え、嘘でしょ。そうなんですよ。そこまでは知らんかったわ。なんとなく気使って言ってくれてんねやろうなって思ってたぐらい。いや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 、だからもうそれで初めてオープニングアクトで参加させてもらうってなった時は、多分俺人生で一番緊張してて。そうなんや。しかもなんかダンサーというか、その踊らせていただいたじゃないですか、今回バックダンサーとして。それも本当に緊張してる中で、まあ、今回そのコロナもあって最初の公演が、はい、僕だけ出られないってなった時に、本当に初めてメンバーの前で泣きました。嘘。はい、確かに。ゆうすけ先 の, 他の4人はもう LINE 交換とかもしてて。いや、そうなんですよ。確かにリハーサルもいなかったね。そう、僕リハーサルしてないで。そうだ、だからもう人生で一番緊張した初対面だったんですよ、ちゃんとご挨拶したタイミングが。そっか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 。そんな出会いだったんですけども、うん、10月26日にですね、うん、僕たちアンバーというアルバムをリリースさせてもらいました。おめでとうございます。まあ、今回4枚目のアルバムになるんですけども、うん、今回のテーマが、自分らしさだったり自分たちの色について、うん、まあ、届けていくような作品になってて、うん、まあ、そのアンバーという意味も、まあ、僕たちの一応メンバーカラーというのがありまして、うん、なんかそのメンバーカラー全員の個性を合わせると、その琥珀色、うん、アンバーというカラーになるという意味で、まあ、それぞれの、はい、個性が入ったアルバムでっていうことなんですけども、はい、それを今回はちょっと、まあ、僕たちが尊敬している先輩の皆さんにちょっとアドバイスというか、なんか意見を聞けたらなっていうことで。そんな俺がアドバイスできるか分からんけど。いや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 、もう本当にまあここからいろいろ質問させていただくんですけども、はい、僕自身作詞した曲が、うん、まあ、3曲あって、うん、1曲は結構恋愛ものなんですけども、うん、他の2曲っていうのは、うん、まあ、今回のアルバムの全体的なテーマが、うん、まあ、ありのままっていうのを裏テーマにしていて、その中で作詞をする上で自分らしさっていうものについて書く曲も一つあったんですよ。それはもう完全にあたえさんのマインドといいますか。ね、嘘でしょ。いや、それマジで早く聞きたい。まあ、今回リモートでこうやって質問できるっていうのがあったんで、何でも、もう何でも聞いてください。もう答えれるものがあったら全然何でも答えます。ぜひよろしくお願いします。ぜひぜひ、もう何でもどうぞ。まずはアンバーというアルバムにちなんでですね、あたえさんにとって自分らしさというものをちょっと教えてもらいたいです。自分らしさ、はい、自分らしさというのは、まあ、すごい最初からすごいこう重い質問してくるね、はい、軸をぶらさないことだと思うんですよね、うん、自分らしさって、はい、やっぱでも人に合わせていくっていうのもやっぱ仕事してたりとか、まあ、恋愛だったりとかフレンドシップとかも、まあ、あとは家族とのね、うん、そういう関係とかも、はい、やっぱ人にうまく合わせるっていうのももちろん人生必要なんだけど、やっぱ自分の軸を持ってないとやっぱ自分がたどり着きたい道にはいけないのかなって最近本当に思います。最初からそういう考えっていうマインドっていうのはあったものなんですか？
俺は結構あった方だと思う、でも俺は結構言っちゃうタイプだったから、日本では結構ちょっとこう強いって思われがちだったかな。でもそれはちょっと反省もしてて、だからアメリカに初めて来た時はあれなんてこんなになんかものを言って何もジャッジされないんだってすごい思って、はいはい、だからそれはすごい驚きだったけど、それが別に日本のいいところでもあって、やっぱ人に合わせれるっていう、人のことを考えれるっていうカルチャーってすごいいいし、本当に素晴らしいあのカルチャーだなと思うんだけど、はいはい、自分はやっぱり時々こう自分の意見をバーって言っちゃうから、時々おーって なる人が多かったはい、はい、けどやっぱ自分を持っててよかったなと思うのは、まあやっぱいろいろ、なんか自信を持ってやっぱ生きていけるし、やっぱそこは大きいかなと思いますね。いやなんか結構僕もその自分らしさ、まあ今回それこそ曲に書いてるように、なんかやっぱりまあ10代の頃からこうやって芸能活動している中で、まあいろんな抑圧があったりとか、それこそやっぱこうやって人前に立つ仕事として、人に求められることと自分がやりたいことっていうのは結構差があったりするじゃないですか。その中でそのなんか自分らしさっていうものを向き合う中で、なんかまあちょっと苦しかったとか、なんか乗り越えたなって思ったような、なんかエピソードってあったりしますか？ファンの皆さんの前でこう何かをする、何かを話す、何かをパフォーマンスする、何かをこうダンスで表現するっていうのが好きだったから、若い時はアイドルって言われるのは好きじゃなかったからね。そういうのはぶっちゃけあったけど、今も別にもう何でも、もう何でも OK、 もう何言われてもですね、はい、ファンのそうそう、ファンのみんなと自分がこれでいいと思ってるものを届けられたら、もうそれはハッピー、はいはい、もうそれは幸せなことなんだなっていうのに気づいて、なんかすごい気持ちは楽になったかな。いや僕だからそのお話を聞いて、結構今まで自分の悩みとして、その、自分が何か考えたものをみんなに評価してもらわないといけないんだなっていう、なんか自分が音楽をやってる上でそういうなんか感性があったんですよ今まで。何か自分、まあ、でもそれも大事だと思うよ本当に。俺みたいな人もいれば、本当に自分の道をバーって突き進んで、はい、それにこうファンの方がついてきてくれるっていうのも、もちろんそれはそれでいいと思う。だからそのいろんな意見を言われるじゃないですか、ファンの方にも。言われるよそれは。もうこういう音楽やってほしいとか、前が金髪がいいみたいな。ああ、あるそれはもうもちろん。でも最初はそれがなんか結構ストレスだったんですけど、なんかその与さんの話を聞いてから、もうマインドがものすごく、まあなんかそれこそドラマを出させてもらったきっかけでいろんな人に知ってもらえたっていうのもすごく大きな影響だったんですけど、なんかそこで僕の価値観っていうのがもう今年に入ってから一気に変わって、なんか自分を応援してくれてる人が求めてくれることを僕はやりたいっていう思考に完全にシフトしちゃって。それはもうファンのみんなはもう、はい、もう嬉しいね。それがいいのかどうかっていうのは分からないですけど、僕の中ではそれが逆にストレスがなくなって、その身近に応援してくれてる人たちが幸せであることが一番だなっていうマインドになったのは本当にあたいさんのおかげなので、本当にありがとうございます。いやいや、もうこちらこそ。でも本当に、でも時々やっぱ自分がこれはどうしてもやりたい、この音楽は絶対やりたいとか、この髪型はもう絶対やりたい、この衣装は絶対着たいっていうのは、俺はそれはそれで曲げないこともあるよ、けどなんかどっかでなんかずっと自分の意見ばっかりを言っててもやっぱりうまくいかないんじゃないかなって。それは別に芸能界だけじゃなくても、やっぱこうもう本当にこう生きていく、もうなんかそのなんか、人にちょっと合わせていくっていうのもやっぱ大事かなと思うよね、はい、そうですね、って思うようになった、いやだそれを今この段階で僕がやっぱ聞けたのはすごい自分の、まあ、仕事とか、まあ、プライベートもそうですけど、すごい大きなことだったんじゃないかなって今ものすごく思ってます。ああ、よかったよかった本当に。じゃあ次ちょっと質問させていただくんですけども、はい、仕事に向き合うときに一番大切にしていることは。仕事に関しては絶対に中途半端で終わらせないっていうのは、俺はもうすごい完璧主義者だから、こう細かいところまでやっぱ結構気づいちゃうから、はいはいはい、そこをああもう時間がないから諦めようとかっていう風には絶対ならないかな、はい、この人ちょっとこのスタッフさんとかで例えばこの人ちょっとやる気がないなって思ったら、うん、やっぱ分かっちゃうから、そうでもやっぱりその周りに
いてもらうスタッフさんもすごい大事で、はい、やっぱりみんなで一緒に作り上げていかないといけないから、まあそこはね、そこはすごい大事にしてる。スタッフさんとの距離とか、うん、あと、まあ、メンバーとの距離だったりとか、そういう人間関係もやっぱり一つのなんかうまくいかせるなんかことなのかなってすごい思ってて、はいはい、やっぱ自分勝手じゃない、やっぱ仕事ってうまくいかないし、うん、みんなでこうなんか曲げない、こうなんかみんなでこうチームとして頑張っていくっていうのを意識あったら、はい、なんかみんながもっとハッピーになるし、もっとうまく仕事が回るんじゃないかなって思うんですけどね、うん、結構あたいさんは周りの変化というか、今この人こういうこと考えてるんだろうなとか、あ今俺こういうふうに思われたんだろうなとか、結構そういうのって直接的に感じちゃうタイプですか？まあ感じるけど、別にそのまあでも自分が思ってることはもう言っちゃいたいタイプだから。はい、ゆうすけはどうなの？いや僕は結構本当に前を歩いてる人の気持ちまで気にしちゃうぐらい人の気持ちを汲み取るタイプなんですよ。だからそれで気持ちが浮き沈み激しいんで、結構周りを遮断しちゃうか、その、はい、演出とか音楽に関してはものすごく逆に言葉が強くなって自分の意見を押し通したいっていうものが、そう、なるほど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 、だからそこが一番僕は悩みというか、気にしすぎてしまうけど、そういう自分も分かってるからこそ曲げたくないときは結構強めに言っちゃうから、そのバランス取るのが僕はすごく今苦手で大人になれない部分なんですよね。だからなんか周りからは反抗期って呼ばれてますよ。ゆうすけはまだ反抗期。何歳？26歳も。いやでも、いやでも26でそこまで考えてたら俺はすごいと思うけどね。本当ですか？俺は多分26の時とかもうどうしようっていう感じのところだったから、何が悪いかっていうのも多分自分で気づいてなかったから、他のメンバー LOL のメンバーもみんな多分、まあゆうすけの性格も分かってるだろうし、まあどっかのタイミングでなんか悪いなと思ってるんだったら、はい、本当ちょっとごめんね、恥ずかしいけど、恥ずかしいですねそれは、うん、そうそうそう、恥ずかしいじゃん、恥ずかしいんだけど、なんか言うとなんかあっちもやっぱりこう歩み寄ろうってなるし、まあスタッフさんにちょっとなんか一言いらなかったなって多分自分で反省することも多分あると思うから、うん、なんかちょっとまあ本当はね面と向かって言うのがいいけど、まあちょっとメールで本当あの時ごめんねごめんなさいとかさ、ちょっと言い過ぎましたとかって言うと、やっぱ人って謝られると、うん、なんかやっぱり悪い気はしないと思うし、本当に悪い、でも本当に悪いと思ってないとダメだから、まず、でも多分ゆうすけは今の話聞いてるとなんか思ってるんだろうなと思うから、多分それってやっぱ人に通じる、なんか伝わると思うし、でも本当に偉いと思う、マジ26歳でも。ありがとうございます。何かをしなかったらどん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 悪い方向に行っちゃうから、確かに悪循環ですよね。悪循環になっちゃうから、どっかのタイミングで多分まあゆうすけの年齢ぐらいかな、時にあこのままでやばいと思って上に来ちゃった。その行動力がすごいですね。でも怖かったよ、怖いのもあって、他のメンバーだってさ、ソロでさ言ったらいろいろやってるわけじゃん、で俺は何かこうやっぱり人として本当に成長してないなと思ったのよ。そうやっぱ14歳から芸能界に行って、はいはい、何でもかんでも やってもらえるっていう、聞いてもらえるっていうのが当たり前で、はい、このままじゃ本当に将来やばいな、大人になれてないなと思って LA に来たんだよね。いやそれはでも本当にすごいって思いました、うん、もう本当にもう手探りで、もうね大学に2年間行ってたけど、はい、まあそれ以外の友達は増えないしみたいな、結構大変だったよ。自分でコネクションも作っていかないといけないし。いやすごいなそれ、怖くて無理です。そう、いやいや俺もだから最初はやっぱアメリカ人と絡むのも、うん、しんどいなとか、アメリカのカルチャーでやっぱ悩んだこともたくさんあったし、そうだからまあ日本にいたらもっと楽だったろうなとか思うし、日本に行ったらもっとファンのみんなを喜ばせることができたのかなとは、もちろん思うんだけど、でやっぱ自分のこう長い人生においてやっぱここで行くしかないなと思ったのに、はい、なんかこうそう自分を変えたいなと本当に思ってたんだよね、その時。すごい、それこそ自分らしさの形成の中での一つのエピソードですもんね。それもそう、もうそれは本当に行ってよかったなって、本当に来てよかったなってめちゃくちゃ思う。これはちょっと端的な質問になったと思うんですけども、自分を色で例えるなら何色ですか？ブルー。
あ、それはやっぱりブルー。やっぱもうだってね、残念よ、16年、17年ぐらいもうブルーと共に生きてますから。そこはその自分の性格とかそれ生き方とか含めてブルー。あれ、いやもうメンバーからなんですけど、あれファンあれファンですか。あ、僕はもちろん知ってますよ、もちろん知ってますよ。あ、知らない。僕は知らないわけないですよいやでもやっぱなんかブルーを見るとなんか、なんかいろんなことを思い出すというか、なんか、なんかブルーと共に生きてきたなって思う。一応僕赤なんですよ。メンバーからは、はい、メンバーから一応ありまして、メンバーからが赤、はい、赤なんですけど、自分のことを赤っぽいなって思ったこと一回もなくて。あ、そういう観点、ね、はい、なんか赤ってなんかすごい情熱的でみたいな。情熱、はい、情熱的で。なんか熱そうじゃん。話したらそうなんですけど、イメージ的にはやっぱ暗いって言われるんで、メンバーとかには。暗いの？俺一回も思ったことないけど。僕めちゃくちゃ暗いですよ。あ、そうなん、はい、もう多分 メンバーで一番喋らないと思います。俺もあったんだけど、クールぶりたいとかさそうなってくるといろいろあれですけど、どうなんですかね。それこそ周りを遮断しちゃってる部分もあるのかなとは。遮断してる自分はすごい心地いいわけ。そうですね、なんかそれこそものすごく情報が入ってきてしまう。で、それに対してこうやって言ってしまって、自分全部自分でコントロールしようとしちゃう部分がやっぱ出てきてしまう部分が自分の中では好きでもないし。あ、なるほど。この二面性ですごいだから悩みがあるんですよね。もうなんかゆうすけなんて一回なんかもうなんかあ、もうこんななんか殻に閉じこもってたらもう俺の人生なんかめんどくさいと思えたらもうなんか一気になんかすごい抱きそうだけどいやだからそのそれこそそういう行動力とかものすごく今自分に必要だなっていうのは思いますね。ということで、はい、こんな感じですかね。質問はむしろいっぱい喋れたなぐらいの感じです。いやもう楽しかった。なんかそんなゆうすけがいろいろね思ってくれてるなんて、まあなんとなく聞いてきたけど、はい、なんかそこまで思ってくれてるの嬉しかったし、なんかトリプレーを目指してなんか芸能界に入ってね頑張ってるっていうのもやっぱ本当に応援したくなるし、なんか LOL ってもうみんなマジで本当にいい子たちだから本当に売れてほしいなとも思うし、なんか絶対にいけると俺もなんかねおじさん心で思ってるし、なんかこれからなんか諦めずに頑張ってほしいなって本当に思ってるので。はい、渡辺さん今日は本当にありがとうございました。いやいや、こちらこそありがとうございました。またご飯行きましょう。はい、ご飯誘います。バイバイ。僕問いかける、過去の記憶に蓋をするんだ。涙も流れない、そんな自分が嫌いで。